32歳の男性会社員。無料セミナーで60万円取られたよ。きっかけはネット広告、投資の無料セミナーだ。会場に行くと参加者の大半がスクラだった。今日期例は60万円のコース、明日からは100万とあふられた。雰囲気に飲まれてクレカ分割で60万円契約。後で見たらネットの無料情報の寄せ集めだった。クーリングオフ期間内だったが業者は連絡を引き延ばした。消費生活センターに駆け込んで何度か半額返金。見抜くポイントは一つ、無料セミナーからの高額商材は典型的な詐欺パターン。その上で契約する前に必ず24時間考えろ。投資判断の知識は FP3 級で十分カバーできる。プロフのリンクから。